はい、皆さんこんにちはでございます。ドラクエ6ですね。いやー、それにしても昨日は、おかげさまでありがとうございました。すごかったですね。倒せましたよ。ダークドリアムさんね。で、何よりもね、一番びっくりしたのはね、ミッキーさんのこの家事手伝い状態。これをびっくりしちゃったので、あともう皆さんマジックパワーがないんでね、キングスさんでリゲームとしましょう。まあ、こんなところがダーマ神殿にあるっていうことでは恐ろしいんですけど、でも考えたら一番いい場所にありますよね。転職すぐできると。で、ここダーマの神殿に行った。一回ホニャララホニャララと、はい、変えましょう。とりあえずミッキーさんね、明治君になってください。でね、あとバーバラさんをね、勇者にしたいんですよ、実は。でね、どうもね、上級職全部やってないとダメみたいなので、バーバラさん、上級職舐めていきましょう。そうだね、バトルマスター、どちらにしろパラディもやらないといけないし、いろいろしないといけないんで、バトルマスターになっていきましょうか。マジックパーいきなりなくなるんだろうね。さあ、じゃあね、まずお金だね。ルールは取らないのかな。とりあえずレイドックで止まりましょう。なぜかレイドックは彼女入ってこれないんだよね、バーバラさん。ね、なぜなんだろう。実体がないから。でもこの世界では実体あるはずなんだよね。はい、引き出しましょう。3万6000全部ね。さあ、じゃあとりあえずね、私はもういいんだよね。なんだっけ、もういいんだよね。一応行っちゃおうかな。あ、表に行かないといけないのかな。実はあれなんですよね。格闘場も考えたんですけど、格闘場もちょっとなんとかしたいね。あとは魔術師の塔でハグルメタルをガッツンガッツンやってんのもいいのかもしんない。そうだね、魔術師の塔でハグルメタルを探すたびにちょっと今回出ましょうか。その前にでも結局、ルーラーで、またあれと同じことしてね、話止まってないよね。よくね、こんな泊まりも泊まることも忘れていて、ダークドリアムさん倒せましたね。ほんとまさか倒せると思ってなかったんですけどね。いやー、びっくりしました。じゃあね、とりあえずデスコットで買い物だね。あ、デスコットで買い物じゃないね、間違えちゃった。あ、しまったね。デスコットで買い物じゃなくて、デスコットはドラゴンの柵で売ってんだよね。あ、そうだ、ここゴールだ。あ、そうだ、私間違えたこと言ってるわ。リビングデッドと言ってましたね、ライブでね。リビングデッドじゃないわ、これは。あれかな、ボストロールさんかな。あ、私これと勘違いしちゃったわ。これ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 と勘違いしちゃってた。これと勘違いしちゃってましたね。あれ、ここ売り場ありましたよね。あ、武器あるね。でも武器売ってないんだよね、確かね。はい、いらっしゃい。道具屋なんだよね。ね、復活の杖って何なんだろう、気になるな。これも後で取りに行きましょうか。ドラゴンの里が、皆さんドラゴンになっちゃうのかいと。ますますちょっとあれがなくなっちゃいますね。我がパーティーに個性がただでさえ我がパーティー個性がないのにね。さあ、違いましたね。私がやりたいことは買い物、タイマーの手綱でしたね。さて、ここでルーラーだね。リレビトじゃないんですけど。
はい、ここでルーラーで牢獄の街、欲望の街だね。ただ絶望の街もいいの売ってるから、ちょっとね、性質が違うんですよね、売ってるもののね。確かね、高いんだよねここね、ギガントアーマー、アモッちゃん。でもミラーアーマーの方がいいんだよ。ああ、ミラーアーマーがいいな。でもその前に三鏡の盾、皆さん、グレートヘルム、グレートヘルム、あ、いってね。ってことはもうミラーアーマーだね。ミラーアーマーをアモッちゃんだね。で、アモッちゃんね、はい、装備してください。で、これはもういいですと。で、道具でアモッちゃんが、あ、プラチナメールか。はい、膨らみましょう。で、じゃあね、呪文で、嘆きの牢獄だね。で、この後、帰りましょう。また、このシリーズは、誰だっけ、あの人ね、倒した人、もう名前忘れちゃった、ドレアムさん、ドレアムさんを20体内で倒すっていうことを目標にして、このシリーズを終わりたいっていうのを、ライブで、申し上げたんですが、まあ機会があればまたデスタムーアさんちょっと殴りに行ってもいいのかもしれないね。もうデスタムーアさん堪忍してくださいよと言うかもしれないですけど、え、また来たの、あんたたちってね。神竜さんは5、6回戦いましたよね、そりゃね。あ、神竜さんはアイテムがもらえたんですよね、確かね。さあ、じゃあ、それなので、私は、魔術師の塔行きましょう。でも今回魔術師の塔しましょう。いやね、やっぱりね、メタル、キングメタルヘルムでしたっけ、あれを考えたらデスタムアさんとこもいいねって、あそこ休み放題だからって思ったんでね。ただここはここもあれなんだよね、馬車で入れるんだよね。結局馬車で入ってきてない。あれ、ここ馬車なかった。あれ、中入った馬車があったと思ったんだけど、並び替えね。私、やっぱ今はアモッちゃんだね。アモッちゃんとミッキーさん。ミッキーさん魔法使わなかったんだよね。ミッキーさんはちょっとダメだから。やっぱ強いのはバーバラさんなんだけどね。バーバラさん、ちょっと待って、バーバラさん防御で取れるの？あ、そうでもないね。251だね。ただ、バトルマスターだからね。よっしゃ。まあ、この、ゴールデンメンバー、ちょっとアモちゃんゴールデンメンバーじゃないんだけど、あ、でも今回アモちゃんはゴールデンメンバーだったね。いつもピエールさんがいるんだけど、まあ、今回ピエールさんがあんな状態だったからね、あんな状態だったからちょっとできませんでしたが、さあ、じゃあここで、あとは、あら、ひょっとしたら上上がると馬車ついてくる、いや来ないよね、来ないよね。じゃあここで私はひたすら口笛吹いておきましょうか。あ、口笛ね。さあ、はぐれメタル来ないかな。来ないね。さあ、私どうしましょうかね。これね、ちょっと待ってね。作戦で、呪文使うなんて言って、じゃあ皆さん殴るんじゃない？そうだね。十分だね、これね。はい、パープルさん、真空切りね、メッキーさん、ラリフォー。メッキーさん、ごめんなさいね、本当に。長いこと勝ち手伝いさせちゃって、本当に。あ、ホンテッドミラーだね。いや、まあ、普通に攻撃しておきましょうか。どっちが早いだろうね。魔法使った方が早いかな。でも今だったらもうみんな結構強いからね。十分回転早いと思うんです。経験値少ないんですけど、ああ、でも初め上の方まで行った方がいいのかな。
下だったら出ないとかあるのかな。上の方が羽織みたいで出やすいのかな。これはめちゃくちゃ強力だよね。ね、はい、格闘パンサーさんね。よいしょ。で、こういって、こういって、落ちそうなんだからね、嫌なんだよね。はいっと。あ、もったいないね。あー、でもなんかあれだね。次はあそこ行っちゃおう。あそこの屋上ね。あ、屋上じゃないわ。誰だっけ、さっき言ったとこね、誰でした、誰、デスタモアさんのとこね、あそこでやった方がいいかもしれないね。いや、でもほんと強かったね、デスタモアさんじゃないわ、誰だっけ、また名前忘れちゃった、誰だっけ、誰だったかなと。はいっと。誰でしたっけ、あ、ダークトリアムさんだわ。デスとかダークとかね、入るから、もうややこしいとありゃしないね。ほんとにね。よいしょっと。はい、おもちゃん。あ、もうおもちゃんレベル46までいってるわ。ちょっと誰か出入れ替えないといけないね。ミレイさんとか、テリーさんとかがね、全然のはずなんで。入った。魔法先生の電気欄になりましたね。あ、出てきてくれないですね。ここハーブレベル出てきましたもんね。あ、そうだ、これしてるとバーバラさんユナゾン捉えないからいいよね。ほんとユナゾンもっとでかいからね。ライブでもね、私ね、ユナゾンでボリューム調整してユナゾンがーって言ってたんですけど、ユナゾンの隣で最初にガンガン喋ってましたよね。困ったもんですね、私もね。キングスは賢者の美食になったキングスはバーシュルーラーバイキレットね。炙ってくんないかなー。で、ハグレメタルが仲間になると、なんかね、デスタモアさんでも結構いい感じで、無効にできるって言ってましたよね。聞いたんですけど、あ、バトマンさん、無差別級、あ、無差別級になった？はい、あ、もう一個だね。まあ、ハグラメタルさん、職業、いっぱい転職したらちょっと使えるようになるのかな。標準のもんじゃちょっと使えないよね。あれ、これ何だったっけ？あ、そうか、魔術師の塔だから、あれか、魔術師がいたんだね、ここにね。いやー、これももうかなり前の話だね。よっしゃ。ここで私、口笛吹いても、あ、出てくるわ。出てくるんだ、ここ、敵。いや、一瞬思ったの。あ、ここで寝まくったらいいんじゃないのって思ったんですけど。まあ、魔法使いの部屋で寝たら全然いけますね。ということは、作戦を、もう、みんな頑張りで。ガンガン、みんな頑張りでいきましょう。おお、メタルスライムか。あら、あ、私、魔人ゲーするの忘れてたね。特技。しかも、そうだ。ダークなんちゃらさん、命令させるでじゃなくて勝ったもんね、普通にね。召喚って何、これ、さまよう精霊を。あ、マジックパワー減っちゃうね。あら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 、あ、もうね、覚えてる。あれが多すぎて。あら、当たんなかった？あ、しまった、攻撃しちゃった。ああ、
逃げられちったね。まあ安いからあれだけど、あ、何してたのね、無駄な時間になっちゃったね。入った。あ、バーバルさん聖剣突きしたよ。あなた、あ、穴掘りできるのね。しかも何も見つからなかったね。また掘ろうかじゃね。あ、来た来た。これちょっとユナズを捉えないっていうモードが欲しいね。ミキさん、魔法使いの使い回しになったミキはギラマヌーサーを覚えました。やった。もう今となってはね、ほんとユナズンの影がすごく薄くて、メタルギリシャ、あ、魔人ギリシャますよ。あ、当たった。これ、なんでその剣いいよね。殴った後の火がね、隣のモンスターとかに行ったりしますもんね、倒したらね。隣のモンスターからじゃ止まっちりだけどね。なんでっていうような感じがしてなくてもないんですけど。よいしょ、よいしょ。ドランゴはキレンジャーの賢者になったドランゴは猛毒の気味の特技を覚えたと。バーバラさん、バトマスのフェザー級になったバーバラ、ゾンビの特技を覚えたということで、じゃあね、ちょっとお時間の方が良くなりましたので、この辺で終わっておきましょうか。ドランゴS6、この辺で終わっておきます。どうもありがとうございました。